盆栽世界です。今回はちょっと久々に盆栽 Q さんとコラボ企画ということで、石井盆栽さんにお邪魔してます。盆栽をより良くする秋の手入れというテーマで、こういうことを9月、10月ぐらいにやっておくと、清見期、新規は春に向けて盆栽の培養にとっていいですよっていう、そんな作業を今回寺澤さんにやっていただきたいなと思ってます。3鉢目は長寿梅。長寿梅ですね。はい。植え替えですよね。植え替えと剪定ですね。剪定と植え替えですね。でこれねちょっとね春の間に、春から徒長の時期にちょっと作落ちしてまして、それでわざとこう剪定せずに枝を走らせました。で長寿梅の場合ねやっぱり作落ちするもの結構多いんですよね。で作落ちした場合に一番の有効的手段っていうのが一回こう走らせて、枝をこのように走らせてから、8月、お盆前後にもう一回こう詰めてあげるっていうのが、復活する肥やしと、枝を走らせることによって樹勢が回復するのにやっぱりちょっと枝走らせるっていうのが一番いいかと思いますよ。でこれ春の芽出しの頃に一回ちょっと作落ちしていたので一回走らせました。なんでこれでやっとね剪定できるので剪定していきたいと思います。これは弱ってたから伸ばしてましたけど、通常の長寿梅も今の時期に切っちゃって大丈夫ですか？そうですね。大体長寿梅の場合は剪定一年中できるんですけど、基本的には春芽出しの時に普通の樹勢のいいもの葉刈りを数回かけますんで、葉刈りをすればいいんです。このようにちょっと樹勢はその葉刈りの時期に樹勢が落ちていたものはこのように走らせて、で今やっとこう威勢出てきたところで一回切り詰めると、こうやって作業していきたいと思います。わかりました。これはそれほどではないんですけど、長寿梅の場合このいわゆるヤゴ、根っこからこのヤゴっていうのが出るんですけど、これたまたまヤゴはあんまないですけど、そうですね、このヤゴが一番樹勢を落とす一番の原因になるので、この幹以外のところ根からこうヤゴが出てきてるのを気づいたらどんどんそれ剪定していってください。そのヤゴはねとても樹勢がいいので、刺し目すると一発でつきますから、切ったらもったいないですからね、刺し木の通していただくとどんどん増やすことができます。でとりあえずちょっとこの辺のね下にこう芽が吹いちゃってるのがあるんで剪定していらない枝抜いていきたいと思います。よいしょ、こんな感じでこっち正面にしましょうかね。でこんなような、内側に向いた内側にねこう向いちゃってるような枝は全部こう、カットしますね。でこれを植え替え鉢替えしてみましょうかね。よし。ちなみにこの木って何年ぐらい植え替えてなかった感じですかね？もう優に3年ぐらい植え替えてないかもしれないですね。この根っこのあれは3年4年。じゃあ始めますね。この9月のタイミングで植え替える理由はどういったことでしょうか？一番は長寿梅の場合根粒菌っていう菌が、根についてる可能性があるんですね。でそれを春の一番これから活動するよっていう時期にやっちゃうと根粒菌が増殖してどんどん根っこから侵食して長寿梅の体内にこうどんどんこう入っていってしまうってことがあるので、わざとこの冬に入る休眠期に入る前にしてやるっていうのが昔からの根粒菌対策なんですが、今ただアグリマイシンっていう抗生物質抗生剤があるので、抗生剤につけ置きすることによって春の植え替えなんかも可能なんですが、やっぱり一番この長寿梅やってみて一番成績がいいのはやっぱりお盆明けの植え替えがやっぱ良くて、この暖かい暑さがだんだん落ち着いてきて、それでお盆明けに植え替えすることによってまだ一伸び、二伸び、根っこも伸長しますし徒長しますし、まだ葉っぱも、多少動くので、これが一番適期じゃないかなと。で全般的にですねやっぱりこれ日本の夏の暑さはとても厳しくなっているので、五葉松なんかもそうなんですけども、基本的に秋の植え替えっていうのをおすすめしてるんですね。なんでかっていうと4月にもう植え替えますと、そうするともう5月6月にはすでに30度以上になるっていうのが最近それで日本の気候が、気候の変動でだいぶ高温状態になるので、
むしろ4月の植え替えよりも春の植え替えよりも秋の植え替えしていただいた方が成績がいいような気がします。それはまあ樹種はあんまり問わず。そうです。ただ芽切りをした松とかだと芽切っちゃってるところで根っこを切るとダブルパンチになっちゃうので、はい、芽切りしてない松なんかだと秋の植え替え、とっても成績いいと思います。ただその分夏の間も肥やし、非売管理しっかりしていただいて、植え替える体力をつけておいてもらうっていうのと、それと多少ね弱ってるのは肥やしを控えながらも夏の植え替えっていうのがやっぱりいいかなと思います。はい、かなり昔から石井盆栽では夏秋の植え替え推奨してますよね。そうですね。特に群馬の場合、特に夏がねもう日本でも1、2争うで暑いっていうのがあって。やっぱり五葉松ちょっと樹勢落ちてるようなものをやるとやっぱり夏の暑さに耐えられなくてね、ぐっと咲く落ちするっていうのが多くて、それでここ何年かはもう秋の植え替えをするようにしております。で春の植え替えをする場合はよほど樹勢のとてもいいものなんかを五葉松その他のものに関してはねやっております。でこれね鉢から抜きますね。でこれでちょっと根っこをねほぐしていきます。根粒菌がねついてる場合が多々あるので、道具はね必ず内心につけるか煮沸消毒するかどちらか。根粒菌というのはいわゆる根頭眼種病。そうですね。はい、おっしゃる通りですね。口なしとか、あと長寿梅ボケね、ボケ類、桜になんかもつきますね。植え替えて9月いっぱいぐらいまで大丈夫ですか？そうですね。9月のお彼岸ぐらいまで、はい、全般的に秋の植え替えはだいたいお彼岸ぐらいを目安に。ただあまり日本でもね北の方であんまり遅いとね冬取り込んだり温度くれなきゃいけなくなっちゃう可能性あるので、でね植物ってこの群馬ぐらいの気候ですと。お盆明けに一回水の上げが止まる時期があるんですね。1週間ぐらい軽く休眠する感じです。はい。でその時に、今まで徒長していたものが一回落ち着いて、それから栄養を、木の体内に、冬越しをするためにね体内に溜め込むために一回切り替えっていうんですかね、切り替えする時期がありましてね、その間に10日ぐらい1回水揚げが悪くなる時期があるんですね。その時期に一番植え替えしてもらうと一番濃いんですね。鉢の乾きなんかをねそういった思いながら見てもらうと、10日間ぐらいね水揚げがね本当に止まって、あれいつも乾いてるのに乾きが悪いなっていう時期がね、感じる時があるのでね、そういうのちょっと気にしてみていただくとね分かるんですけど、じゃ結構タイミング的に一瞬だったりするんですね。そうですね、1週間から10日ぐらい、ちょっとあれ水揚げが悪いなっていう感じる時があるんですね。木はねその後から今度は太り出すんですよね。幹にね力を成長から肥大に。そうですね、冬越しするためにね木はこのぐらいまでね。今までこっち表だったんですけどね、そうこっち表だったんだけどね、どうですかね。こっちのがね、なんとなくこっちのが焦げ地も見えるし、勢いはあるような。ゴージャスに見えますね、これね。でちょっと倒してって感じですかね。ちょっとここに嫌な枝あるんで、ちょっとこれ後で選定しますね。こちらはどちらの鉢でしょう。これは柴勝さんの鉢ですね。柴勝さんのこの面白い長々これもいいような気がします。なんとなくね、ちょっとまだカリカリですけど、どうですか。なるほど。爽やかなね、この赤い花にこのね、金葉のそうですね。金葉の鉢が、それがオーソドックスに。悪くないですね、やっぱりね。基本中の基本でね。やはりこちらの方がよろしいでしょうかね。個人的には僕こっちの方が好きです。そうですか。やっぱりちょっとファンキーなのが、やっぱりキューちゃんは。これも柴勝さん。これも柴勝ですね。これはネットで買えますか。こ
これネットで、はい、石井盆栽さんのネットで買えるそうです。ネットで買えますが、これで使っちゃうと長寿梅付きになります。あ、長寿梅付きね、なるほど。こっちにしてみましょうか、ね。木工なんですか？木工なんだけどちょっと面白いねこれね。なんか倍化型っていうんですかね。でもサイズ的に植えやすいですよね。なんか正方みたいな感じで、木の大きさと考えると、締まって見えますよね。はい。じゃあこっちにしましょうか。はい。ね、はい。ちょっと今。こういうやり方なんですね。いや、これは穴が入んなかったんで。で、必ず針金は折ってくださいね。こうして下にね。これ目さしちゃうんで。針金ね、上げてる間に。で、今日は土。が赤玉7に対してあれか7に対してカノマに炭が1割入ってます。なんだかって普通このサイズうちは赤玉ゾッキなんですけど、ちょっとここ夏場弱ってたのでカノマ入れることでちょっと乾く。あと乾くやつに、桐生じゃなくてこれはうちね、桐生の代わりにカノマ使うんですよ。昔からカノマ使ってて、なんでかっていうと桐生のが酸性度強くて、カノマの方が酸性度がちょっと弱いので、それで根っこ刺激するのが一番いいっていうので一番乾く。桐生に比べてカノマの方カノマっていうのは乾くので、赤玉の保水性とカノマの保水性もいいんですけど、それ以上にまた乾く土っていうので、昔形石も混ぜてたんですけど、このサイズの造形の場合形石入れると乾きすぎちゃうと今の時期で、今はちょっと形石使わずにカノマちょっと入れてやることによって少し乾く強度にしてやってますね。で普通の商品サイズの場合はさすがにうちも全体的には赤玉ゾッキです。これちょっと削落ちしたのでちょっと乾く土。赤松ゾッキっていうのは赤松だけってこと？赤玉ゾッキね。赤玉ゾッキの赤玉オンリーってこと。単体ってことね。単体。赤玉単体のこと。それあれかね、群馬弁なんかね。方言かな。ゾッキってどういう字なんですか？どういう字なんかな。単品。盆栽屋に漢字聞いちゃダメですよね。漢字分かれば盆栽やってませんから。なんでゾッキって親方ずっと言ってたんだ。赤玉ゾッキでやれっつって。どういう意味なんでしょうね。で必ずこの縛った針がね下に必ずこう入れといてくださいね。次回植え替えた時に手怪我しますからね。必ず下に。今この状態でまだ植えてないですけど、鉢がもう持ち上がるぐらいまでしっかり縛る。これがやっぱりプロの方と愛好家の方の一番の違いで、この鉢にいかにしっかり縛り付けてあるかっていうのがね、これも全然違うので、もう一回持ち上げますね。これでも全然持ち上がる。これから秋に台風来たりなんだりして木が動くようですと、もう根っこが全然いつまでたっても育ちませんので、やっぱりね鉢にしっかりと木が動かないようにねこう植え付けてあると一番重要になりますから。普通ねこれで根粒菌があった場合はストレプトマイシンとか、いわゆるアグリマイシンっていうね抗生剤に約一昼夜、短くても1時間ぐらいつけて、500倍液ですか、につけてそれから植え付けます。それによってもちろん根粒菌についてる粒を全部切除した後ですけどね、それにつけ置きしておいていただいてから植え付けると、樹勢また上がってきますから、でこれで、一通り土を入れたらすき込みます。でその時に必ず、まず1周やってください。これなんでかっていうといきなりもう最初からこう1箇所だけついちゃうとどんどん木の角度、せっかく今木の角度を決めて固定したのにもかかわらずどんどん動いていっちゃいますから。なるほど。まずこう1周ないし2周こう土をすき込んでもらって、で全体的に土が入るともう、動かないようになりますから、それからこうちゃんと入ってないところにこうすき込んであげるっていうね。ちょっとここの枝だけちょっとこの枝がちょっと気になるじゃないですか、この枝、なりますね。これがちょっとイメ枝になってるんで、これですね。なるほど。横切ってます。横切ってるんで、これはちょっと抜いちゃいましょうね。
でここに芽があるので、ここで切っちゃいますね。ここにこの葉っぱ、ここね、カルシウムを取って、ここにまだ芽があるんで、これ使えそうな芽なので、はい。これも輪郭で見てるんですか？うん。で、大体こう、ちょっとこう今出てたのをこう、ちょっと重いなってとこをちょっと選定して、大体の形をこう整えましたよ。でこんな感じで、完成です。これで水をやりましょう。今の時期、ホースから熱湯出るからね、気をつけてくださいね。なんか懐かしいですね。でこれで、植え替えた場合やつは下から透明な水が、落ちるまで水やってもらったら OK です。はい。お疲れ様でした。お疲れ様でした。お疲れ様でした。はい、今回は木をより良くする秋の手入れということで、9月初秋ぐらいの、手入れを寺澤さんにやっていただきました。で、今日やった木について、今後秋初冬ぐらいにかけてこういうふうにやっていくといいよっていう手入れみたいなのあればちょっと教えていただいていいですか？長寿梅はこれから、徒長も終わるので、これからちょっと日陰植え替えたので、まだ、群馬の方は暑いので、ちょっと半日陰みたいなところで培養していただくのが一番いいかと思います。半月ぐらいですか？そうですね、半月から1ヶ月ぐらい。はい。お知らせございますか？9月の20日から23日まで浅草の松屋さんの1階で出店予定でございます。皆様のご来場お待ちしております。こっちも販売ですか？販売です。のイベント、はい、ということで、販売のイベントです。はい、都内で買えるということで、はい、お知らせございますか？はい、盆栽世界の方がですね、10月4日発売の11月号から、定期購読専門誌になりまして、本屋さんだと買えなくなってしまいますので、ぜひ定期購読のお申し込みをお願いしたいと思います。よろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。これはもう切実なやつですか？そうですね。もう待ったなしで結構。よろしく年間購読はどうやって申し込むんですか？ですね、この本の一番後ろに、払い込み取扱表がこうやって挟み込んでありますので、ちょっとお手数なんですけども、過去のやつ、これって迷子ついてるんですか？迷子、今ついてますので、過去の盆栽世界見て、これを送れば、そうですね、お願いします。お願いします。はい。じゃあというわけで、いろいろ9月の作業を見させていただきありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。